遠慮はいらんにゃり。じゃれないと怪しまれる。にゃふにゃー。この猫股をクリアするためだ。なんか楽しいってばにゃー。にゃったとかあー、ちくしょうめ。にゃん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 楽しいってばにゃ人間だにゃ。人間が紛れ込んでるにゃ。あ、何にゃーにゃー言ってるにゃ。バカが。行くぞ。あいつらも怪しいにゃり。